今回の君色 TV はフラフラフラッグに挑戦。バットを使ってその場で10回回転した後にフラッグを奪い合うというゲームです。メンバーの珍プレーにも注目。それではどうぞ。さあというわけで始まりました、君色 TV。 イエーイ。はい、というわけで最初の企画はフラフラフラッグ。イエーイ。さあ、フラフラフラッグとはバットを使って10回回りフラフラに耐えながら旗を奪い合うゲームとなっております。今回このゲームで負けたメンバーにはなんと罰ゲームが待ってるそうなので、皆さん全力でやっていきましょう。頑張るぞ。エイエイオー。はい、実況は高槻あくみがなります。まず最初はアダルトチームです。第一走者、松野鈴音選手、22歳です。はい、第二走者は300歳。はい、第三走者はマイク・モルダー選手です。前世侍の400歳です。はい、といった感じでちょっとキャラが濃いアダルトチームなんですけれども、ではやっていきたいと思います。フラフラフラッグ、よーいスタート。待って、早くない？誰早くない？ぶっ飛ばします。はい、第二走者は藤崎美優選手、つい最近大人になった20歳です。はい、第三走者は藤崎彩選手、いつでも小学生です。はい、1年生になりますけども、まだよ、ヤングチームになっております。はい、フラフラフラッグ、よーい、頑張れよお前ら、ゴリラ代表、22歳、夏野鈴音です。はい、第2走者が佐々木美優選手になっています。君色プロジェクトのアウストラロピティクス、佐々木美優でございます。はい、という感じで、やっていきます。決勝戦です。いきます。はぁ、いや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 、先輩後輩か。いきます。負けた方は罰ゲームです。フラフラフラッグ、決勝戦、よーい、スタート。これは、これは、これは、
ん見てた？え、見てなかったです。みゆんが撮ってました。ねえ、待って撮ました。みゆん、おめでとう。ありがとう。ありがとう。ありがとう。はい、というわけで、夏の鈴音さんの罰ゲームは、風船ボンバー。それではご本人に登場していただきましょう。ちょっとあちらかして、これ私たちがあるね。本当に罰ゲームなんだからおとなしくしててください。うわもうちょっとうわぁめっちゃ痛い。痛いよね。痛い。でも私は納得してないです。私は本当に私は負けてないのになんでこんなことやってるの。はい、ありがとう。